中国と米国に対しコウモリ外交を続ける韓国さんですが、米国が、もし韓国がアメリカとの関係を傷つけて中国との関係を強化すれば、自由で独立的な国としての韓国の未来に悲惨な結果をもたらすだろうと警告したようです。記事と韓国の反応を見てみましょう。米国政界や中国を変数にする韓国の態度に注視している雰囲気だと VOA が米国内の韓半島専門家たちを引用して伝えた。 VOA は17日、米大統領選挙について言及し、次期政権発足後ワシントンでは韓米同盟の未来に対する議論が活発だと報道した。ロバート・ガルーチ元米国北獲得氏は、韓米両国とも同盟を通して利得を得ているとし、今後もしばらくそうするだろうと見通した。ただ両国が直ちに扱うことで合意した脅威の焦点は北朝鮮から提起されているが、いつもそうとは限らないとし、時間が経つにつれて同盟がどのように進化するかは同盟の利害関係によって決まるだろうと見通した。韓米同盟の進化をもたらす核心要因は中国が変数という意見が圧倒的だと VOA は伝えた。米次期政権は韓米同盟維持に優先順位を置くものの、対中牽制戦略の中で同盟の価値を再確認する作業を行うという指摘だ。パウエル・ベル元在韓米軍司令官は VOA に、韓国が自由で独立的な民主主義として残るためには中国の領域下に入らないようにするべきだと述べた。さらに、もし韓国がアメリカとの関係を傷つけて中国との関係を強化すれば、自由で独立的な国としての韓国の未来に悲惨な結果をもたらすだろうと警告した。またこうした理由から、米国との同盟を未来にまで強化してこそ自由で民主的な韓国として残ることができるとし、米国との同盟こそ韓国の最も重要な国家安保利益に符合すると強調した。そしてこれを推進する負担は誰よりも韓国が負わなければならないとし、韓米間の意見を解決すべき当事者は米国というより韓国と述べた。アンドリュー・ヨ米国カトリック大学教授も、戦略的環境が変わりつつあるため誰がホワイトハウスに入っても韓国と米国は同盟をただ再強化するのではなく再補正すべきだろうと指摘した。そして韓国が米国が主導する軍事安保協力隊クアッドのような新たな戦略的提携に参加しないことは、短期的に中国の関心を集められるかもしれないが、時間が経てばやや孤立状態に陥るかもしれないと述べた。ブルッキングス研究所のマイケル・オハンロン上級研究員は、米軍が韓国から撤収する場合絶対に戻らないとし、したがって韓国は慎重に決定しなければならず、おそらく北朝鮮の脅威が少なくとも部分的に緩和された後に選択すべきと述べた。それでは韓国さんの反応です。ムンジェイン、孤立するんだってよ。孤立が好きだね。今からでも中国との貿易を米国、インド、東南アジアに移し、経済依存度を減らすべきだ。もし米国との同盟が壊れたら、韓国は北中露でめちゃくちゃになる。中国の夢に溺れたムンジェインの目を覚ます言葉だね。二股をかけるなよ。政権交代できなければ中国を選択して米軍は撤収するだろう。私は移民する。しきりに左派は中国と協力してこそ未来があるというが、5000年の歴史を見ろ。貢ぎ物と女を送った見返りは何があった。一国の指導者を誤って選ぶとどうなるかはベネズエラを見ればよくわかる。現政権は在韓米軍を追い出し、中国の関心を得て南北統一を成し遂げることを夢見てる。その時南韓は北によって共産化されるだろう。ムン氏が開けてもくれても中国と遊んでるから、米国が警告したな。韓国の左派たちにとって大韓民国は関係ありません。自分たちの既得権あるのみだ。どうして私たちがこんな心配をする立場になったのか。投票用紙1枚の力がこれほどまでとは知らなかった。
本当に経験したことのない国に住んでいるようで恐ろしく残念だ。米国が韓国を捨てた瞬間、世界で仲間外れにされるのはもちろん、中国の奴らの奴隷になるのは目に見えている。ムンジェインが中国を選択するなら、その時は国民が立ち上がるべきだ。ムンジェイン政府を大韓民国として見ないでくれ。あと1年だけ待って。韓国国民は、セウォル号事件に目がくらんで、ろうそくでもしたことを後悔しているから。それでは、日本の反応です。ここまで言われても、はい、USA とにこやかに話しかけれるコリアンメンタルのムン。何言っても無駄。自分に都合のいい世界で生きている。韓国はコウモリやめないし、コウモリやり続けることが正解だと思ってる。奴らは、一度掴んだものは絶対に手放そうとしない。日本からのホワイト国待遇も元に戻せと発狂してるし。散々半日やってるくせに、通ずしすぎる。アメリカとの同盟を強化するなら、日本とも協調をしていかなければならないよ。朝鮮人にできるのかね。ということで、まあ当たり前の話ですよね。韓国さんのようにどっちつかずでフラフラされるのが本当に迷惑ですし、何をするにしても作戦が立てづらくなっちゃいますよね。ナポレオンが言っていた、真に恐れるべきは有能な敵ではなく無能な味方であるの、まさに典型じゃないでしょうか。ですが、ムンさんは本気でコウモリ外交が韓国にとって一番いいと思っているし、現実問題としても中国、米国のどちらに見捨てられても韓国さんは困ったことになります。中国さんの韓国さんへの態度はかなり冷たい感じなので、韓国さんが日本もやっているからとか言って、もし韓国さんがクアッドプラスに参加した場合、どんな報復が待っているか、何もないってことはまずなさそうな気がします。韓国さんとしては在韓米軍にもよく文句を言っているので、この際はっきりと中国側につくと言っちゃえばいいような気もします。中国としても国民が5000万人増えたところで誤差程度ですし、韓国が中国に忠誠を誓えば属国にしてくれるかもしれませんしね。そうすることによってムンさん念願の南北統一にも一歩近づくんじゃないでしょうか。米国側も韓国が中国側につけば当然報復はするけど、実際問題どうでもいいと思っている可能性もありそうです。無能な味方は本当に足を引っ張るだけで、敵なのか味方なのかという悩みも減りますし、はっきりと敵となれば気を使う必要もなくなりますからね。韓国さん、以前韓国さんは在韓米軍が撤退することは絶対にないと言っていましたが、だんだんと米軍撤退が現実味を帯びてきたんじゃないですか。ということで、ご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。